コンサル生さん、今もコンサル生さんの方なんですけれども、独学の場合はどうすればいいでしょうかと。海外移住ご希望の方ですね。独学でやる場合、アフィリエイトで収入を得るにはどうすればいいでしょうかということなんですけれども、アフィリエイトはですね、とにかくアクセスを集めるところまでがいかない人が多いですね。なので、うまくですね、コスパの良い、記事を書けば、例えばですね、1記事で数百万円稼ぐっていうケースも僕はありましたし、例えば10記事でですね、月に30万円ぐらいをコンスタントに稼ぐこともできるんですよね。ただ最初集めるのが難しいという場合はですね、こういう YouTube の短編動画をお勧めしてます。YouTube でですね、タイトルで SEO をかけるんですよね、アフィリエイトのための。で、動画に来てもらった人に概要欄からアフィリリンクをクリックしていただくという方法になります。すぐにお金になる、方法を知りたいです。すぐに在宅での収入ですね。将来